はいどうもこんにちは、上化けです。今日もプログラミングやっていきましょう。今日はね、チキンハンティングゲームを作ってみます。どんな感じかと言いますとですね、こんな感じですね。ほい。始まりますよ。はい。これを買っていくと。よし。よしよしよしよ。制限時間来ましたね。あららら。何点でしょうか。じゃじゃーん。3点。はい。といったね、ゲームになります。これをね、プログラミングで作っていきましょう。では、まっさらな世界にやってきました。で、ここからですね、C ボタンを押して、プロジェクトを作っていきます。チキンハント。まあ、何でもいいですけどね。名前作っていきます。はい。では、今日の手順ですね。1つ目、柵を作りましょう。2つ目、鶏をたくさん並べましょう。3番目、鶏を倒したら点数が入るようにしましょう。で、4番目に点数を表示していくという流れですね。今日はですね、ビルダーとですね、関数というね、新しいのが出てきますので、ぜひぜひマスターしていきましょう。ちなみにね、関数というのはどのプログラミング言語でも使うので、とても役に立つと思います。柵はもうサクッと作っちゃいましょう。今回ビルダー使います。ビルダーはね、便利に物を置けるというね、そんなシステムになります。ちょっと組んでいきますね。はい、できました。説明していきます。まずですね、ビルダーというのが、透明な人間と思ってもらって大丈夫ですね。なので、この子をワールドのこの場所に移動させます。次にですね、向きがね、どっち向きか。今回はこのプラス方向に向けようと思っております。で、この繰り返しですね。ここが一番大事で、まず立ってる場所に印をつけます。次に20個前に移動させます。そこで、これですね、ビルダーのブロックを使って印をつけた場所から軌跡をなぞる。こうすると、さっき印つけた場所から今立ってる場所までのそこをビャッとこの柵がね並ぶと。で、次右に向き直しますと。で、また印をつけてそこから20歩歩いてという繰り返しですね。やってみましょう。今回0と60、0をマイナス60、0にしてますので、ですね、どこら辺かな。よいしょ。この辺りですね。この辺りからビルダーくんがバーッと動くはずですね。じゃあちょっと離れてみてみましょう。いきます。フェンス、ポン。ポンと。いきました。便利ですね。はい。では次のステップに進みましょう。では次に、鶏を柵の中にたくさん産ませるというプログラミングを作っていきましょう。よいしょ。名前はチキンでいいですかね。モブを産むためにはこちらですね。こちら。で使うと、ここの中の生き物が出てきますので、ちょっとやってみましょうか。目の前に、よいしょ。生き産ませてみる。チキンと。出ましたね。こんな感じで生まれますので、今回はこの柵の中にね、20匹の鶏を産んでみましょう。ではですね、ここですね、大事なのは。この中、このね、数字、ポジションですね。ポジションが大事になってきます。でですね、よいしょ。こんないいコマンドがありますね。これ。この指定したこの場所からこの間のランダムな座標を選んでくれるというね、便利なのがありますので、これ使います。なので、例えばこれを、よいしょ。今みたいな感じですね。ここから、今回は、よいしょ。調べましょうか。こ
これが0のマイナス60、0だったので、こっちに行くと、Z 軸がプラス方向。で、こっち行くと、X 軸がプラス方向。なので、ここですね。うん。他に今20、20になってるはずですね。なのでですね、今回は1個だけね、内側にしてあげて、こうですかね。うん。こうしてあげると、この柵の中になりますので、やってみましょうか。じゃあ、今中にはチキンはいませんね。これを、よいしょ、打つと、生まれましたね。こんな感じでね、チキンを何回もこの柵の中に産むことができました。はい。なのでですね、もうあとはおなじみのこちら、繰り返しですね。これで囲ってあげて、20匹にしましょうか。これをそうしてあげると、いきますよ。はい。かわいい。こんな感じになりましたね。はい。では、次に進みましょう。次はですね、この鶏ちゃんを倒したら、かわいそうですけどね、倒したら点数が入るようにしましょう。では今回はですね、これを使いましょうね。はい、こちらですね。ほにゃらら生き物が行動不能にされた時というブロックがあります。これ使っていきましょう。鶏が行動不能になると、何かしらの点数がですね、上がってほしいんですよ。皆さんわかりますか？この点数を保存する。これプログラミングのね、すごい大事な部分なんですけども、こちらですね。変数というのを使っていきます。これは関数と並んで、もう二大巨頭と言ってもいいですね。めちゃくちゃ大事なものになります。ちょっと何でも名前悪いのでつけてやってみましょうか。一旦じゃあ今回はスコアというね、この変数を作りました。変数って何かっていうとですね、箱です。箱。やってみましょう。これでいいんです。行動不能にされたときに変数、スコアを1だけ増やすと。そうですね。レイヤーにささやきましょうか。はい。基本はこんな感じですね。最初の変数の値を何かしら設定しておいて、今回は0にしました。スコア0です。で、生き物が、鶏がですね、行動不能されたときには、スコアを1増やしていきます。で、そのスコアをですね、どこかに表示したいんですけども、まずテストとしてですね、メッセージにこれを表示してみようと思います。やってみましょう。では、買っていきます。いきます。ボン。1。ボン。2。わかりますか？ 3。出てますね。こんな感じで、よいしょ。倒した数がここに足されていってますね。そしてそれを表示しているという感じですね。でもちろんこれをスタートともう一度してあげると、先ほどのね、設定が0に戻りますので、これが1から始まりますね。1、2、こんな感じです。はい。なんとなく変数のイメージが伝わったかなと思いますので、次に進みましょう。ゲームとしてはね、始まりと終わりがあった方がゲームっぽいと思うので、スタートとエンドを作っていきましょう。ではやっていくこととしては、最初にカウントダウンが始まる3秒にしましょう。次にゲームが始まって鶏が生み出される。そして10秒経ったら5秒のカウントダウンが始まり、そしてゲームが終了すると流れで作っていきましょう。カウントダウンを作っていきましょう。今回は分かりやすくカウントダウンだけをね実験したいのでこうしましょう。チャット打った時に3、2、1と出るような形でね作っていきましょう。カウントダウンのコマンドが
それ単体ではないので、それを作っていきます。基本この2つをね、使えば作れます。とですね、数字を出したいので、タイトルですね。よいしょ。これが大きい文字になりますので、これ使っていきましょう。自分にしといて、タイトルじゃないですね。でですね、ここでもまた変数というのを使っていきます。カウントにしましょうか。何かというと、よいしょ。1秒おきにですね、よいしょ。このですね、よいしょ。カウントという数字を減らしていくと。減らしていけば、よいしょ。このマイナス1だけ増やすにするとね、1減らすと同じ意味になるんで、こんな感じにしましょうか。これで何するかと言いますと、まず最初カウント3という数字をね、入れておきます。で、繰り返し始まりますけども、1回目、普通にこの自分に3を表示します。で、1秒待ってから、カウントのね、数字を1減らします。で、また始まるので、次はここに入ってくるのは何でしょう。そう、2ですね。2が表示されて、次もう1回来ますと。で、そして最後もう1回来て、1が表示されて、終わりますというところですね。これちょっとごめんなさいね。注意点があるんですね。こんなのが出てますね。何言ってるかと言いますとですね、左のこのナンバーってありますね。数字なんですよ。この3、ね、カウントの数字を、ストリングって文字なんですけども、文字に入れちゃダメですよって書いてあるんですね。ちょっとブロックのね、制約上、これができないので、ちょっと JavaScript を触ります。今はここですかね、タイトル。数字をちょっと、よいしょ、文字列に変えてあげようと思います。これで OK です。はい。ああいうのはね、こういうもんかなというふうに思ってくればいいので、今回は割愛しましょう。いきます。カウントダウン。はい。3、2、1。出ましたね。OK です。ではですね、次にゲームが終わった時にスコアをね、表示してあげるプログラム組んでいきましょう。よいしょ。いろんなね、数字出し方がありますけども、せっかくなんで今回はこのブロック使ってみましょう。これね、文字を書くっていうのがあるんですよね。これ文字を書くっていうのは、この文字をね、このブロックでなんと書いてくれるので、よいしょ。はい、ちょっとやってみましょうか。おー、できました。すごいですよね。このブロック結構面白いので、これ使っていきましょう。ここですね。ここにこう、数字がドーンとね、出てくるようにしたいと思います。で、ここで場所の指定から始めていきましょう。今回はこのワールドのね、これを使っていきます。先ほど、ここまでね、フェンス作りましたので、右行き過ぎちゃうとあれなので、このぐらいにしましょうか。で、奥側が25。こんなもんですかね。こうしとくと、よいしょ。ここに25、10ですね。ここに数字が表示されます。ちょうどいいんじゃないでしょうかね。で、数字をここに出したいので、やることはですね、ここですね。スコアをここに表示したいので、持ってきちゃいます。はい。これでいいですね。はい。じゃあ実際にやってみましょう。チキンを買って、よいしょ。点数を上げて、はい、上がりました。で、小スコアと。どこ向いてますね、この子ね。こっち向いてほしい。向きが違うんですね。向きが、こっちかな。Z のプラス方向。こうですね。はい、壊しました。では、やってみますね。小スコア、じゃーんと。0。0が出ましたね。いいんじゃないですかね。これで、はい、チキンを買っていけば、数字が上がるでしょう。そして、小スコアをすると、出ましたね。
やりました。かなりいい感じだと思います。さて、これでだいたいできましたかね。じゃあ最後にチキンをいなくさせるコマンドも作っておきましょうか。はい。まあ、こんな感じですかね。キルを入力したら、次の対象を行動不能にすると。で、すべてのエンティティ。エンティティっていうのはまあ、生き物とかね、そういったものだと思います。使ってみましょう。キル。ああ。断末魔がすごいですね。これでもいいんですけど、ちょっとね、かわいそうなので、もうちょっと可愛らしい風に変えましょうか。はい。ちょっと変えてみました。キルを入力したときに、すべてのエンティティをワールドホニャララにテレポートすると。こっちにしてみましょう。何かというとですね、スーパーフラットのこのモードだと、マイナス70はワールドの下なんですよね。ちょっと見てみましょうか。ここですね。ここ。うん。なんと70まで行くとですね、岩盤の下にある謎の空間になります。で、この下にね、モブが行くと、まあ勝手に死んでくれる、お亡くなりになってくれますので、埋めておきましょう。ちょっとやってみましょうか。チキンで、はい、出ましたね。で、この後にキルをすると、あ、自分まで自分まで行っちゃうんですね、これね。ダメですね。はい、こんな感じしました。すべてのチキン、鶏に変えました。こうすると、自分じゃなくてね、鶏だけが下の方に行くと思います。では、チキンを産んで、いきます。はい。出ましたね。よかった。はい。これで一通りの準備が整いました。あとはこれを組み合わせていけばね、ゲームが完成します。ただ、これでね、純粋に全部をこう組み合わせていくと、まあ、大変そうですよね。ちょっとやってみますか？はい、できました。わけわかりませんね。そうなんですよ。一個一個はね、わかるんですけど、こうもう書いちゃうと、何が何やらですね。まあまあ、動くかどうかやってみましょうか。いきまーす。スタート。3、2、1。チキンが生まれました。よし、これ買っていくぞ。えい。3匹。4匹。すごい。5、6。お、時間が来ましたぞ。3、2、1。終了と。9出ました。やったー。できてはいますね。できてはいますが、なんか、もうこれ、明日見たら僕はもう、多分中身覚えてませんね、これ。さっきの状態に戻しました。一個ずつね、カウントダウンとか、キルとかね、小スコアとかに分かれています。これを組み合わせて、これ作ったんですけども、このブロックのまま組み合わせることもできます。例えばこんな感じですね。チャットコマンドを実行するとありますね。こんな感じで、チャットコマンド、カウントダウンを実行すると。こうすると、ここのコマンド、これが丸々これポコーンと入りますので、見やすいですよね。やってみましょうか。スタートと。カウントダウンが出ましたね。こんな感じで組み合わせることができます。はい。では先ほどのね、ごちゃごちゃしたやつをきれいにまとめてみました。コマンドごとに分けてるやつ。これをポコッとここにはめれますね。なので、スコア0にしたらカウントダウン3秒やります。チキンを生み出します。10秒間ゲーム時間用意しました。で、カウントダウン5秒ですね。これを動かして、スコアを小スコアですね。出します。で、切る。鶏をいなくさせますというところですね。これでまあ、悪くはないんですよ。全然悪くない。なんですけども、プログラミングのね、基本としてもう一個ありますのが、同じことは2回書かないっていうね。これはすごく大事な、考え方なので、わかりますかね、皆さん。カウントダウン3秒と5秒、ほぼ一緒なんですよね。
何が違うかというと、ここの数字、3と5、ここだけ違うだけなんですよ。なので、今日は関数というのを使っていきたいと思います。こちらですね。このブロック、高度なブロックの中にある関数というのをね、選びますと関数作れます。関数というのは今のね、チャットコマンドとほとんど同じですが、ここにですね、パラメータというのをね、追加できます。もちろんチャットコマンドの方でも追加できるんですけども、こっちの方がプログラミングっぽいので、使っていきましょう。はい。ここにはですね、何かしらの今回数値ですけども、文字列とかね、真偽値、true false ですね。この後ではまたおいおい話しましょう。いろんなものがここに入れますということですね。では、ここは仮にナンバーとしておきましょうか。はい。多分今はね、何のこっちゃと思うので、一度動かしてみて、そこでイメージつかみましょう。はい。じゃあですね、何するかというと、こっちにバカッと移しちゃいます。で、こっちも消しちゃいましょう。思い切って、ポンポンと。このナンバーですね。このナンバーはここでは入れません。入れるのはですね、呼び出し元の方で入れます。そうやってみましょう。これですね。関数を作ったら必ず呼び出すのブロックが作られますので、こちらを持っていきましょう。これで完成しました。逆の方が分かりやすいですかね。はい、説明します。ここでですね、先ほどはチャットコマンドでしたけども、今度は関数を呼び出してます。カウントダウンと3ですね。こっちはカウントダウンと5ですね。で、この3とか5は何かっていうと、このナンバー、ここの引数って言うんですけども、これに対応してます。ここに3を入れて呼び出すと、これがナンバーの部分がですね、3になって動きます。こっちが5だとすると、5になって動きます。ですので、同じ関数で、ここのね、数字、引数を変えると、あと違う動きをするというね、便利なものですね。関数はいろんな便利さがあるんですけども、一つ目はこれですね。ではですね、これで一遍実行してみましょうか。基本的には先ほどと同じ動きをするはずです。はい、見当たりが生まれましたね。生まれて、倒すと点数が増えていきますと。で10秒経ったので、カウントダウンが出ましたね。これが終わると数字が変わりましたね。こんな感じで関数というのをね、使うとコマンドの全体の、ね、見通しがスッキリしますので、ぜひぜひ使っていきましょう。これで今日のゲームは一通り完成になります。これね、見通しがすごく良くなったので、改変もね、すごくしやすくなったんですよね。例えばですけど、このチキンの代わりにね、モンスターを狩るというね、ゲームも作れますね。例えば、よいしょ。これをですね、スライムとしてあげて、この生き物のところですね。ここをモンスターはめ込んで、スライム選んであげると、ここをね、スライムに変えるだけで、さっきのチキンの代わりにスライムハントゲームができますね。じゃあ、改めていきましょう。おー、来ました。わー、すごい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 。あららららら、あらららら。すごい、強い、強い。あははは。みたいな感じで、いろんなゲームを作れますね。でもスライムがうるさいので、スライムを倒したいと思います。さっきのね、キルコマンドをね、これ付け加えておきましょう。これですね。ここをチキンだけじゃなくて、よいしょ。スライムもね、入れちゃいましょう。はい。こうしておくと、キルするとね、消えます。こんな感じでね、コマンドを分けておく。関数とか使ったりね、チャットコマンド分けたりしておくと、こういう時もね、便利なので、ぜひぜひ使っていきましょう。はい。では、いろんなね、コマンドを使って、みんなもね、面白いゲームを作ってみましょう。質問とかね、もしあればコメント欄に記入をしてください。高評価、チャンネル登録、ぜひぜひよろしくお願いします。はい。では、はい。痛い。じゃあ、みんなもゲーム作ってみてね。バイバーイ。